とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは行きましょう。さあ今日はタワー更新となっております。攻略していきましょう。今回はね、30回じゃないかなと思ったんだけども、30回でしたね長いな。では行きます。おお、いきなりここか。エンチャントは別にいいやつはついてませんね。まあ序盤がどんな感じだ。前回は序盤が別に難しくなかったんで良かったんだけども、今回はまあいきなりやばいな。これちょっとここ入ったらまずかったかも。まあいいか。いや終わりじゃない。ああ、まだ出るんかい。あぶね。1階から結構クリーパーが出ちゃいますね。全部で3体か。まあ注意してればいいかな。出現のところに自分がいなければまあ安心ですかね。なるほどね。地雷とかブラストを持っていっても良さそうね。ブラスト、はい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 。結構序盤でこういうアーティファクト重要になることが結構あるもんね。 OK。 おー、いいね。危ねえな。まあ、なくてもいける感じかもしんないけども、あったらばだいぶ楽かもね。ブラストがあると。はい。いや、まだ上か。あ、いたいたいた、いましたね。まあ地雷でも良さそうですけどね。どうなんだろう。お、パワーシェイカー、いいね。タワーでのパワーシェイカーだいぶ使えるもんね。持っていきましょう。まあ、ここら辺で取っても、15回ぐらいまでは使えるんでいいですね。しゃ、逃げるな。いいね。終わりなはずないよね。終わりなはずはない。でもそんなに難しくはないね。終わり。もういや、序盤全然だよ。序盤全然難しくはないですね。強いっちゃ強いけど、まだこの時のパワーでは使わなくていいかな。次行きましょう。え、これ初めて、ここ見たことないかも。ここちょっと待った。おい、あぶね。ちょちょ、ここちょっと難しいぞ。はい、ここはちょっとめんどくさいかも。 OK。 終わり。なんかあれだね。あ、やっぱりありそうと思ったらやっぱりあった。じゃあ2箇所、マジで箱2箇所ある、もしや。だったらラッキーだね。でも敵は多い、ここ。ある程度アーティファクト持っていかないと。あ、でもこっちは箱ないのか。ちょっとここやばいね。クリーパーが結構いるし、敵も多い。釣り竿。おー、今回も釣り竿が結構序盤から使えますね。こっから持っていっても良さそう。剣で使えるんでね。で、ここはどうだ。あー、めんどくせえめんどくせえ敵。はい、あぶねえ。もうあれだ。あ、パワーシェイカー使え
ったんかい。なんかおかしいなと思ったら使えてないんかい。ちょい待って、終わりかい。まあパワーシーカーあればなんとかいけそうな気がするね。いやこれ地雷の方が良かったかな、最初取るの。いやいや、こっちでいいや。ブラストで OK、これはいりませんね。ボス次第ではトーテム持っていった方がいいのかもしれないけど、まあまあいいでしょう。あっ、危ねえな、いきなり火力の高いやつが目の前に出てきやがった。よっしゃ、おお、ゾンビだらけ。でもクリーパー出ない？あっねえ、でも終わりかこれで。いやまだだった。別にめんどくさい敵はいないので問題ないでしょう。6回余裕。いやいらないな、そろそろ武器かなとも思うんだけども、ちょっと欲しいやつがないので取らずに行きます。まだね、パワーシーカーあればなんとかなるのでいいでしょう。これパワーシーカーなかったらちょっときついけどね。パワーシーカーがあれば多分まだいける。あー危ねえこっちにこっちにノックバックしてきた。でもクリーパーもいないし大丈夫かな。終わり。はい、7回、まあ特に問題ないですね。高速周回できるかな、どうだろうな。あー、雷の杖持ってれば持っていくかね。序盤で7000のダメージは結構なので、まあボス戦用にちょっと持っていきましょうか。多分ここの敵を倒し終わると2発ぐらいは使えるんじゃないか。無理か、倒しきれんかもう倒しきれなくなった、まずいね。 OK、 あっぶねえ、罠罠。あれは終わり。もう出ないっしょ。さっきのところが山場だよね多分。もうクリーパーいないな。急に出るクリーパーがいるんで注意ですね。初期剣じゃもう倒せなくなってる。おーっと、森の矢筒、そして愛のメダル欲しいな欲しいな。これはブラストと交換だな。行きましょう。装備はあんま出ないけどアーティファクトは意外と出てきてくれるな。いいんじゃないですか。あー、パワーシェイカーもったいなかったな。でも強敵は別にないから大丈夫か。いけ、 OKOK、 終わり。倒しきれてないな。あ、 OK、 9回クリア。次ボス、え、商人いないの。いやなんか今回ちょっと変だな。 OK、 これは両番号の間違いなし。で、ここっすか。はいはいはい。いいじゃない？いけ！ああ！もったいねえ！まあまあいいや。ちょっとね、エンチャ入れていこう。まあ、A になるな。
AD ぐらい、おーい敵が落ちるの待とう。もったいない、もったいねえよー。ちょっと待って、危ない危ない危ない。よっしゃ終わり。ほとんど落ちてるじゃん、ほとんど落ちてる。で、あー釣り竿とサイスとかいいね。釣り竿サイス、あーいいんじゃない。うん、ポーションバリアあるし変えていってもいいよね。商人が全然来ない、いつ来るのこれ。商人が全く来ません。おーおー、一気に出るな、一気に出やがる。でもクリーパーでやれるね。オッケー、おーいいね、一撃でいける、これ楽だ。で終わり、いや違う、終わりじゃないけども、いや余裕すぎ。商人まだなの、まだ。あーなるほどね、メイス釣り竿もいけます。うーん、ゴーレムに変えちゃおう。うん、そろそろダメージがねもう少なくなってきてるので、もうちょっとゴーレムちゃんに変えて進んでいった方がマシなような気がする。 OK、 危ねえぞ。よし OK、 いいね、いいんじゃない、倒してゴーレム、ナイス、倒した、倒してはないけども、いや、そんな敵いないな、結構多いかなと思いきやいないし、エンチャンターもそこまでいないので問題ないっすね。うん、いや全然問題ない。簡単、まあ、ポーションバリア入れていきましょう。で、ボスまだなの、いや全然ボスが出てこない。ちょっと待って、これもう雷の杖一回も使わなかった。もういいや。いや、ボスが全然出てこない。どうした？ボスが、生きてるのこれ。ボスが、全く出る気配がない。なんだろうね。いつ出るの？いや、むしろ10回ぐらいに出てきてくれないと後々こうボスが詰まってくるでしょう。そんな感じなの今回、もしやボスが渋滞してる感じ。よし終わり。いやー簡単だわ。うん、今シーズン結構簡単。わからん、終盤難しいかもしれない。いや、いらないね。あ、で、ようやく、ようやく商人。何が来る？金細工か。斧かなーこれだったら。95。鋭利だけなんで、まあまあ、でも、最後まで使っていっても良さそうではあるね。あ、ゴーレムの HP 更新すればよかった。ナイス、このまま行きましょう。誰だ、2体かい。ちょっと待って、伸び、ちょっと待て、伸びは待って。あ、でも全然弱い。伸び弱くない？だからまあ武器を強化したからかな。いやいや全然余裕で勝てたよ。全然驚異的でも何でもなかった。あーエンチャいいね、いいや、
もうボンクラ変えよう。エンチャがすごくいい。クリニーの火属性にガースト入れとけ。いやこれ相当強いぞ、このボンクラブ。どうだ、いいね。あ、やっぱね、この攻撃速度が上がるタイプの防具との相性が抜群やね、本当に。いけ、いいよ。できればスライムはちょっと近いのよね、あいつからは矢が出るんで。いやでも、もう558本、十分すぎるね。こんなにはいらないや。で次、ああ流れ込む魂入れてもいいね。流れ込む魂で、回復しても面白そう。 OK、 いきまーす。流れ込む魂の回復量はかなりあるからね。うん、結構回復系のエンチャントの中でも上位に行くぐらいの回復量あるんじゃない？あれはものすごく使える。まあソウルもね貯めれるしね、いいんじゃないですか。あー、ミスター、危ねー。いけ、お前いけ、いけっていけって怖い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 、危ない危ない。よし、まだか。 OK、 終わり。17回クリアです。ネクロがちょっと鬱陶しいけども、まあ問題ないっすね。防具がそろそろ欲しいけども、いいエンチャがない。エンチャじゃなくて HP で選んでいってもそろそろいいか。ここは前シーズンですごい難しかった場所。今回どうだ、簡単だったら嬉しい。いやそう難しくもない。あ、いやエンチャッターいるなあそこ、やだね。あ、でもいい場所にいる、いい場所いい場所いい場所にいるし、オッケーオッケー。あ、全然ねこの防具でもいけるよ、まだいける。で20回ぐらいにまた商人来る、商人がそこら辺で来てくれれば嬉しいね。どうだろうか、終わりか、そろそろ。あ、敵の数は多い。うん、ここ多いよ。でも多いだけでそんなに強くないんで大丈夫そうね。はい、クリア。前回の22回はねこれが難しかったんだけども、まあ今日はそうでもないです。あー、影、エンチャが良くない。ない、いけ、もったいなかったな。できれば3体とも仲間にしときたかった。はい、ほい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 、よし。あ、おー、俺食らってる嘘、完全に食らってない体だったんだけど、危ねえ。さあ、うっそいぞお前。よし、あー、これはね、ほんとボーンクラブでよかった。うん、ボーンクラブじゃないとちょっとリーチが足りなくて倒しにくかったね。いや、ボーンクラブ最高、ほんとにね、マッチする。森の矢筒もいいよね。まあゴーレムだ、うん、今回ゴーレム。森矢筒すごい魅力的なんだけども、いいや、
おお、結構エッジだけ。おし、OK、いいんじゃない。一気にいったね。で、流れ込む魂がいいな。うん、あの回復すごいしてくれるんで HP の心配があんまりない。素晴らしい。おい、うん、間違いないわ。 OK、 間違いない。で、パワーかー、うーん、もう下がいいんだよね。 HP が足りない。もうこれだよ、ずっと113。うんうん、いいんじゃない、いいんじゃないですか。では次はボスですね。どんな感じだ。でちょっとね、長くなりますので、このボス倒したら、前半は終わりにしたいと思います。おい、あー、まあまあまあ、こんな感じか。 OK。 おい、びっくりした。びっくりした。やめてくれ。オッケー。おー、びっくりしたー。これ武器のパワー上げてたら、いやいや、倒せてたか。うん、最初のゴリ押しで倒せたか。はい、では、コルが出たね。うん、流れ込む魂もいいんだけども、まあコグクロスボウを使っていきましょうかね。はい、では1階から22階。うん、まあなんか最初の方ボスが全然出なくって、ぬるい感じだったんだけども、後半どうなるでしょうね。はい、では次は23階から30階までやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。